情念司チャンネルニュースの虎川ガオー、はい、始まりました。今日もよろしくお願いします。まずはチャンネル登録をねやってくださいね。まあ今緊急事態ですから、いろんなね緊急的な動画を拡散すると思います。でね、今日ねちょっとね本当はこれ1本にしようかと思ってたんですけど、この後もう1本あげます。はい、もう1本割と緊急なやつあげますので、絶対皆さんやってくださいね。あのチャンネル登録ねよろしくお願いします。でね、まず1本目はね、毎度毎度本当申し訳ございません、また謝罪動画でございます。はい、申し訳ございません。朝日新聞縮小団団長の情念司なんですけれども、当団体の関連会社朝日新聞がまたやらかしてしまいました。本当に申し訳ございません。今回はですね、東京脱出というですねハッシュタグ、これのですね捏造報道でございます。完全な捏造です。すいません。むしろね、記事で煽ることによって、危機を拡大させようとしてたんじゃないかというぐらいね、言われてるんですよ。これ実はですね、もうネット上にねまとめサイトができてまして、まあ結論から言うとですね、その朝日新聞がね、東京脱出っていう、まあそのハッシュタグがね、ものすごいこう、流行していると、ね、拡散されているということをね、4月7日に、書いたらしいんです、記事で。で、実際に検証してみたら、この4月7日、朝日新聞が東京脱出っていうハッシュタグを出す前、ほとんどこんなハッシュタグは存在していなかったそうです。で、記事によってビヨーンで伸びているのが、データによって確かめられております。で、我らがですね、J プレップ渋谷のね、優秀な子が英語塾行く英語塾の代表のね、斉藤淳先生、元ですねイェール大学の政治学の准教授ですよね、浜田先生と、同じイェール大学ですけど、斉藤淳先生がねツイッターでこんなことをおっしゃってるんですよ。東京脱出なんてハッシュタグ昨日まで見なかった。朝日が記事化することで拡散させている疑いの方が強くないか、これってやつですね。で、こう矢印で、専門家、ハッシュタグ東京脱出、専門家やめて、帰省で家族に感染、新たなクラスターもうんぬんと、ね、あれみたいなやつが書いてあるんですけど、いや、これ、そもそも、こんなタグは、そう、斉藤先生これね、4月7日にツイートされてるんですけど、4月6日まではこんなハッシュタグは存在してなかったんですよ。で、実際にですね、データを見てみるとですね、リアルタイム検索でやるとですね、この記事が出た4月7日の朝刊ね、朝刊が配達された時期になってですね、いきなりこのハッシュタグが増えたということで、もうこれ完全にですね、朝日新聞の捏造です。そんなハッシュタグは存在してませんでした。自分で作ったんじゃねえということで。で、このね、まとめサイトね、これネトラボの記事ですけど、これによるとね、ハッシュタグ東京脱出は、直近3ヶ月、4月6日までは1日あたりほぼ0から3件。で、全然この、あれが流行った後ね、まあ1月23日以降ね、まあその、封鎖だなんだっていうのが始まって、それ以降もですね、ずっと0から3件ぐらいあったんですよ。4月6日までは。ところが、4月7日のツイートを調べてみると、そこから一気にドーンとね、まあ、100件近くになってると。まあ、大して伸びてもいないんですよ。100件しかないってことは。ね。ってことは、もうなんか時事通信ね、そう、3月28日は時事通信が似たような記事書いたんで、そこでちょこっとだけ伸びてるんですけど、まあ基本的には朝日がやった以外は伸びてねえと。まあいうことです。まあまたやっちまったなと。いうことですよね。まあ本当に申し訳ございません。なんで朝日がこんなことするのか、理由わかります？ね、これ前から言ってますけど、朝日新聞っていうのは日本がね、嫌いなんです。はい。朝日新聞が想定する日本ってどんな日本か知ってますか？ね、要はね、先の大戦の時にね、もう一方的に他国を侵略して、もう人殺しまくって、ね、もうめちゃめちゃ悪いことして悪いやつなんですっていうことで、それ以前の歴史をまあ基本的には全部否定してるのが朝日新聞なんですよ。はい。だから今の日本っていうのもそれの延長線上にあってね、まだ革命起こってないですから、ね、日本悪いままなんですよ、朝日新聞のロジックによると。で、そんな悪い日本だったら、いくら痛めつけてもいいし、ね、まあそういう、いわゆる、ね、そのまあ、日本を貶めるような、そういう記事をいくら書いてもいいし、それがね、嘘捏造であっても許されるんです。なんでかっていうとね、日本は悪い奴でずる賢くてね、もう隙を見てはね、軍備増強して、また戦争しようとしてるっていうね、悪い国なんですよ。だからそういう悪い奴にはね、もう多少悪い手段使ってもいいと。もう騙してもいい、詐欺でもいいと。ね、とにかく貶めろみたいなのが、これが朝日新聞の社是です。基本的には。で、そういうまあ団体なんで縮小した方がいいじゃないですか。だから私は関連団体としてね、縮小団というのをやってるわけですよ。ね、月に3件の解約ノルマということでね、皆さんにお願いしてますけど、これ個別の1万人なんで組織ないですから。ね、あなたも今日から縮小団です。はい。自分が縮小団だと思った日が縮小団記念日。ね、俵町みたいなもんです。はい。今日があなたの縮小団記念日ということでね、やっていただければいいと思います。あ、ごめんなさい。今日ね、縮小団の T シャツじゃなくて、猫じじいの T シャツですけどね。はい。まあまあまあ、そういうことで、困ったもんです。
またやっちまいましたということです。で、この調子でね、朝日新聞はいろいろ煽るんでしょうね。でね、今ね、経済対策に関して私いろいろ意見を申し上げております。安倍政権がね、この間出した108兆円。からくりありますけど、財政支出でね、39兆円ぐらい。で、真水で高橋先生によると20兆弱ぐらいは出ているということなんで、もうこれで見捨てるっていうようなレベルにひどくはなかったですよ。でも、まだまだやる余地ありますよね。で、すでに第二次補正の声ももう実は聞こえてきてると、まだこれじゃ足らねえんじゃねえかみたいなところですよ。で、上の方向にこう、蓋はまだ開いてるわけですよ。下はね、もう閉めちゃってこれ以上いかないじゃないですか。まだ上開いてるので、伸びようと思えば伸ばせるところにあるんですけれども、昨日もですね、緊急アップロードした通りね、立憲民主党が、ね、野党第一党の立憲民主党が審議拒否で、昨日今日とですね、国会がやってないということでね、国民がこんなに急いでるのにさ、なんで進まねえんだよって感じなんですけど、そういった状況でございます。はい。そんな中でね、朝日新聞は、こういうですね、またフェイクニュースをやって、煽りまくっているということで、嘆かわしい状況だなと思いますね。はい。朝日の中の人はね、反省とかしませんよ。反省っていうのはね、基本的には朝日の反省っていうのはないので、拝観するしかないと私は思います。世の中ね、変わるときってそうなんですよね。もうね、結局ね、そういうこう、朝みたいにずっとこう、70年も同じロジックでね、はい。日本という悪い国を罰しますっていうね。俺が罰してやるっていう上から目線なんですよ。まずね。この間も説明した通り。まず私が罰してますと。で、私が監視してるから日本が軍国主義にならないんですみたいな。そんなね、ちょっと思い上がった、調子で見てるんですよ。だからこういう捏造報道とかも平気でやるんですよね。サンゴの KY 並みのこれ、不祥事ですよ。これ多分、謝った方がいいと思いますよね。昔なんかあれですよね。第一安倍政権の時にも安倍するとかいう言葉が流行ってるとか嘘ついてね。あの頃はまだ SNS なかったんで検証のしようがなかったんですけど、今回ハッシュタグですから、もう完全に証拠上がってますよね。リアルタイム検索で出てこなくてさ、ね、記事が出た後にドーンって上がってんだから、これ間違いなく捏造ですよ。誰が頭の中でそんなこと想像して書いたんだって話ですよね。1日2、3件しかなかったんですよ。見つける方が大変じゃないかみたいなね。明らかにこれ捏造ですよ。で、こういうことをやる彼らのもう心の中には、とにかく日本がね、悪い国だ。そういう偽の歴史が頭に刷り込まれているということなんじゃないかなと思うんですよね。歴史に関してはね、経済で読み解く日本史っていうすごくいい本があるので、お読みいただいた方がいいんじゃないかなと。ね。私は毎日新聞からね、一方的に右派論客とか言って、ね、レッテル貼られてますけど、必ずしも右翼じゃないですよ。僕右翼嫌いですからね。はい。右翼っていうのは、戦前に理想を求めてはね、戦前でも何でも、昔に理想を求めて、戦時統制とかそういうのが多いんですけど、で、その理想に近づければいいっていうふうに考える人たちなんですよ。これ基本的に左翼と考え方は同じです。左翼はね、未来に理想郷を置くんですよ。で、その理想に近づけることを考えるんです。はい。で、自分たちに反対する奴ってのは基本的に悪い奴ですから、ね、暴力を使ってもね、それから詐欺をしても騙しても何やってもいいっていうのが、いわゆる過激派ですよね。これ右左両方にいるんです。で、これがダメですよね。ね、門田隆昌さんがね、こういうね、お花畑がリアリズムかっていうふうに言ってますけど、まさにあれで、ね、まさにリアリズムってね、こう右翼でも左翼でもない、ね、保守自由主義者っていうカテゴリーがあるんですよ、昔から。ね、私がロールモデルにしてるのは、石橋丹山先生とかね、高橋亀吉先生、高橋亀吉はね、途中で戦時統制、協力しちゃいましたけれども、ね、それから、あれですよね、高橋惟喜夫とかね、ね、そういう、あたりですよね。だから戦前、いわゆるその、左翼全体主義者、右翼全体主義者、ね、そしてもう一つ、保守自由主義者と呼ばれる人たちがいたんです。だけど、朝日新聞士官から言うと、保守自由主義者は全部10波人からげで、こいつら戦争に協力してた悪い奴と右翼だっていうふうにレッテル貼られてるんですけど、全然違うんです。これね、歴史を勉強すればわかります。はい。で、私はこれね、経済学を勉強することわかったんですよ。経済学って実験できないじゃないですか。だから昔何やったかってことを調べるわけです。そうすると昔、全然違うじゃん、教科書に書いてあったことってこといっぱい気がついて、それで私はある意味目覚めたんですよね。だから皆さんにね、分かっていただきたいのは、左翼以外は全部右翼じゃないんですよ。左翼と右翼っていう変な奴らがいて、ね、そうじゃない、その左翼でも右翼でもない、ね、そういう、いわゆるこう、設計主義ね、ね、理想があって、それに向かって世の中設計していけば世の中が良くなるって考える、ちょっとある種、お花畑みたいな人々と、そんなお花畑なんか嫌だと、ね、少しずつまずいところを直していけばいいじゃないかとね。改善、フィードバックループ回しながら、ね。PDCA って言うんですかね。こういうのでやりましょうっていうふうに考える人たちがいる。これがいわゆる保守自由主義者と言われる人々です。だから保守自由主義者と設計主義者っていうのはまず対立していて、で、この設計主義者の中に右翼と左翼っていうセクトがあって、こいつらが血みどろの内際をやってるというふうに思ってください。私は右翼でも左翼でもありません。保守自由主義者なんで、左翼全体主義者の朝日新聞は大嫌いです。はい。左翼全体主義の朝日新聞は、ね、全体主義国家のチャイナ大好きでし
ね、そういうのは私はいいとは思わないんですよね。はい、ということで、まあとにかくね、あの悪いやつに対してはね、どんな、暴力でもね、それからまあ詐欺みたいな方法でも騙しても嘘ついても何やってもいいんだというちょっとね、そういう朝日新聞の、本性がですね、垣間見える事件だったかなというふうに思いましたので、今日この動画をさせていただきました。はい、じゃあ皆さんぜひね、チャンネル登録をして、ね、終わる前にね、必ずチャンネル登録をして、次の動画ね、緊急アップロードしますので、そっちを見ていただければというふうに思っております。ということで、この辺で終わりにします。ガオー。